の敵ではなかった。ゲローが者の傷を癒したまえ。その程度か。他の者に力を。貴様ごときに私は
の者に力を。たぎってきたぜ。かの者を守りたまえ。強くなったことを。まだだ。陛下。黒い霧。闇の力です。私が。陛下。ランス、神父。けじめ。我々帝国。陛下。戦乱の世を治める。操られていようが何だろう。ディゴス陛下。さあ。陛下。邪悪を封印するために。ラングリッサーか。ここにありますよ、陛下。ガリウス。貴様。よくやった。さあ。わかりました。陛下。陛下。なんということだ。サルラス式の訓練をしていれば余裕だぜ。かの者に風のごとき軽さを。たぎってきたぜ。バカな。今楽にしてやるぜ。みなぎってきたぜ。まだだ。力。陛下。黒い霧。闇の力。私が。陛下。ランス。けじめ。我々帝国。陛下。戦乱の世を操られていようが。ディゴス陛下。さあ。陛下。邪悪を封印す。ラングリッサーか。ニコリス。ニコリスだ。私の片腕。おそらく、奴を探せ。ニコリスと名乗る者だ。それと奴の持っていたラングリッサーもだ。これが正しい訓練の力だ。ラングリッサーはニコリスという闇の者に持ち去られていた。襲い来る